はい、皆さんこんにちは。今日も動画をご覧いただいてありがとうございます。完全感覚ベーカーです。この度完全感覚ベーカーと富澤商店さんがコラボレーションして、初心者向けのパン作りのキットを作ることになりました。これ一つあれば基本的な材料すべてね揃っていて、お家でできる趣味を探している方とか、パン作り始めたいけどちょっとハードル高いなって思ってる方が簡単にパンが作れて、パン作り楽しいな、美味しいなっていうのを実感できるような内容になってます。今日はそのキットの中からくるみのカンパーニュをねご案内したいと思います。それでは本編はこちらです。どうぞ。はい、それではくるみのカンパーニュの材料はこちらになってます。パンの基本的な材料、強力粉、イースト、塩、お水でねベースの生地を作っていきます。一番パン作りのね基本になる材料ですね。この使い方をね覚えていただけたらと思います。で、今回はこねる回数が少なくても簡単に生地がねまとめられるように、オートリーズっていう方法をねご紹介していきます。それでは生地作りスタートです。ではまずは強力粉ね 250g 測っていきます。今回選んだのはね北海道産の春よ来いっていうねしっかり甘みがする粉を選びました。そしたらその後はお水ですね、 200cc 分入れていきます。オートリーズっていうのは日本語に訳すと自己消化って意味があるんですね。小麦粉にはでんぷんを分解するね酵素が含まれてるんですね。水入れて少し置いとくとその酵素が働いて甘みとかをね作ってくれます。また時間を休ませて置いておくと生地のねつながりの成分グルテンができるので、だから頑張ってこねなくてもオートリーズをさせておけば簡単にまとまるようになります。それでは均一に混ざったところで生地乾燥しないようにねラップして、このまま40分ほど休ませてね自己消化してもらいます。旨味を作る時間ですね。じゃあまた後ほど使います。ではこの後ねパンに混ぜ込むくるみの下処理をいきますね。アク抜きをしたいのでまずはお湯を沸騰させます。それではお湯が沸騰しましたらくるみ入れて30秒ほどアク抜きします。くるみは生のまま食べるとね消化不良を起こしたりとか、あとはえぐみが結構あるのでね茹でることで食べやすくしていきます。じゃあお湯切りましょう。では熱々なのでねくるみは水分を取りつつ冷ましておきましょう。ではくるみはね熱くなくなったら食べやすい大きさ、好きな大きさに細かくね砕いていきましょう。では生地ね休ませる時間終わりました。だいぶね水分が回ってしっとりしてきたと思います。よくね伸びるようにもねなってますね。これがオートリーズの効果です。旨味ができてグルテンのつながりができるので、ゴシゴシねこねなくても簡単にまとまります。では生地の中に砕いたくるみを入れて、あとはお塩、そしてインスタントドライイーストですね、これを 3g 分入れていきます。ではこちらはこのまま台に出して全体になじませるように20回ぐらいこねていきますね。畳んでグー伸ばす、畳んでグッと伸ばす。ある程度オートリーズの時にね生地のつながりができてるので、手にもそんなにくっつかないし台にもあんまりくっつかないと思います。全体にくるみとかお塩とかインスタントドライイースト行き渡ったら OK です。今回は水分量をたくさん使っていてね、中がねもちもちした食感のね楽しいカンパーニュになってますね。はい、そしたら全体に行き渡りました。台の生地集めます。で、持ってる方はパンマットとかのね上でやっていただいたりとか、まな板の上とかでもいいですね。で、ベタベタする生地はこうカード立ててねグーッと押してくると丸くまとめることができます。はい、それではまとまったらこちらはボウルに戻して、乾燥しないようにラップかけて、部屋の暖かいところもしくは電子レンジのオーブン機能を使って大きさが2倍ぐらいになるまで休ませてきます。発酵ですね。それでは行ってきます。
はい、それでは生地の発酵が終わりました。しっかりとボリュームが出てますね。いい感じ、気泡がボコボコしてます。この生地は水分多くてベタベタねくっついちゃうので、強力粉、小麦粉を周りに振っていきます。上にも軽く振って、作業台にもね少し振っときましょう。そうしましたら、この粉をね隙間に落とすようにグッとグッとグッと入れ込んでいきます。では粉の上めがけてパンと出します。でこれ4つに切りますね。で生地くっついちゃう場合ね、その都度打ち粉使ってくっつかないようにしていきましょう。分割できたら成形していきますね。今回丸っこい形にしていくので、こういう角の部分を真ん中に真ん中に真ん中にって集めるようにします。そうするとまた角の部分が出てくるので、真ん中に真ん中に真ん中にちょっと分厚さがね出るようにしていきましょう。ちょっと分厚さが出るようにこう中心にね集めていって、最後は上の部分でつまんでいただけたら OK ですね。そしたらこれはつまんだ部分を下にした状態で天板に並べていきます。生地の角を真ん中に集めながらね、四隅を1回集めて2回やります。これ四隅ぐっとね畳む、そして最後上のところでつまんで閉じる。ベタベタして扱いづらいと思うので、打ち粉はねしっかり使うことが成形のポイントですね。ではこのねつまんだところ下にした状態で並べていきます。では並べて、で今回生地に一切油を使ってないのでラップ引くとくっつきます。なのでちょっとね打ち粉を軽くね上に乗っけときましょう。これラップくっつき防止のためですね。軽くねパウダー入れまぶしときましょう。ではふんわりとラップして一回り大きくなるまで発酵させていきます。それでは行ってきます。はい、それでは発酵終わる10分ほど前に余熱入れておきましょう。ではスタート。はい、それではしっかりと生地にボリュームが出ました。発酵終わった生地ですね。これねラップにくっついてる場合はね優しく剥がしてあげましょう。それでは最後にねナイフで切り込みを入れて焼いていきます。持ってなければ包丁とかでもね代用はできます。切り込みは深く入れれば入れるほどガバッと大きく開きますね。1回で浅かったなっていう場合は同じとこね2回目3回目なぞっても大丈夫です。では全てに切り込みが入ったので焼いていきます。いってきます。ではね焼け時をつけていただいて焼いていきましょう。いってらっしゃい。スタート。はい、それでは焼き上がりました。見てみましょう。うん、ふっくら。はい、それではこんな感じに仕上がりました。うまそう。では粗熱が取れてからね食べたいと思います。それでは本日は富澤商店さんとコラボレーションして作った初心者用パン作りキットの中からくるみのカンパーニュをご案内しました。パン作りの基本の材料、小麦粉、塩、水、イーストね4つだけで生地を作ったシンプルなパンですね。では早速味見してみたいと思います。いただきます。うん、外はパリッとしててね、中は驚くほどもちもちです。今回水分を多く使ってるので食感のコントラストが美味しいですね。でこれ薄く切ってねトーストしてもねフランスパンみたいにバリバリの食感になります。でこのカンパーニュの味付け塩だけしか入ってないんですね。で今回のキットのこだわりの一つでこのゲランドの塩ねどうしても入れたかったんですね。やっぱりね味がまろやかでこの塩すごい美味しいです。もちろんパン作りにも普段使ってますし、私が料理する時とかちょっと仕上げのね塩味にねこれを使うと本当に美味しくなります。塩一つでこんなに変わるんだってね実感した塩なのでね、ぜひキットを頼まれる方は楽しみにしててください。
今日はね、くるみのカンパーニュを作ったんですけれども、このキットは他にもあとね2種類作れます。アンケート日記ナンバーワンのバター塩パンと、あとはお砂糖がね上にたっぷりのかったシュガートップのレーズンパン、これもレーズンたっぷり入ってて美味しいです。で、キットのくるみとかねレーズンとかは2回作れるようにねレシピを組んであるので、小麦粉さえ新しく買っていただけたら何回かね繰り返して作れるような内容になってます。そしてこのキットにはね特典がついていて、一つ目が動画概要欄に書いてあるクーポンコードをご入力していただくと、全てのお会計から 5% 割引になります。もちろんこのキットも 5% 割引、他に綿棒とか小麦粉とか買ってもそれも全てね 5% 割引になるので、なんかついでにね欲しかったなってもののまとめ買いにお得なクーポンもついてます。そしてもう1点、クーポンコードをね入れていただいた方はじゃん、このために作ったオリジナルステッカーも必ず皆さんにプレゼントしてます。そして抽選で5名様の中には、私の書籍パン作りが楽しくなる本をサイン付きでプレゼントするっていう特典もついてますのでね、このキットを機会にパン作りをね始めてみてはいかがでしょうか。ちなみにクーポンコードで識別してるので、入れなかったらね 5% 割引もつかないし、ステッカーもついてこないし、抽選にもね参加できないのでね、そこだけ注意してください。必ずクーポンコードのご入力をお願いします。はい、それでは本日の動画はいかがでしたでしょうか。作ってみたいな、食べたいなと思った方、きっと気になるなって思った方、チャンネル登録高評価していただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。失礼します。